はい、皆さんこんにちは。今回は最後のサンデー有害駆除です。この3月末をもちまして、一旦ね、この猟友会による有害駆除は終わりになりました。今回は最後ね、ヴィーナスライン下のこの笹やぶの広がってるカラマツ林のところをね、今シーズン初めて追いましたが、なかなか鹿がおりませんでした。このところには、美しが原高原ね、ものすごい鹿がいて、ヴィーナスライン周辺なんかもかなり鹿を見ると思うんですけど、それが生息しているはずのこのね山に全然いなくなってました。いなくなっていた一つの理由として、やはりここのところがね、去年あたり間伐されてだいぶスケスケの林になってました。数年前までね、ここら辺かなり密集したやぶやぶだったので、鹿がね好んで住んでいたんですが、その鹿がどっかにみんな行ってしまいました。これやはり全体的にね言えることなんですけど、やはり干ばつが行われた山とか、あるいは海抜されてスケスケになってしまったような山っていうのは、一時的に獲物がいなくなります。その分ね、もっとやぶっぽいようなところに鹿が移動していると思うんですけど、こういうところもこうやって出てきて、あのカラマツをね、皮を食べたりとか、あるいは角でゴシゴシやったりとか、そういう悪さをしたりはするんですけど、長らくねここに定住するってことはないですね。ちょっと一瞬こういうところをサササササッと、まあ、抜けていって、でまたどっか餌の豊富な場所、あるいは生活しやすい場所で、やつらはねとどまっている、そんなようなことが見て取ります。まあやはり鹿が好むのはヤブですね。ヤブ、あの単独のね忍び猟で言っててもやはりヤブにやつらはいるので、ヤブをねどうやって攻略するかが鍵になると思います。はい、これで下山して次の場所に移動しました。次の場所は、これは八島湿原の北側です。八島湿原っていう場所はあの諏訪市の方にねなるんですけど、そっちの方は鳥獣保護区になってて、まあ、あるいはね銃が使えないゾーンなので、でそっちの方では狩りが一切できないんですけど、逆に長浜町側の方ではこのところがねいい山なので、こちらの方で駆除をやります。やはりね標高が1600メーター以上あるので、ものすごくね雪が残ってました。それなりに鹿も歩いてました。でここのところを施工をやったんですが、北側のね斜面はやっぱり雪が残ってて、こっち側日向側の、斜面なんですけど、結構シャドウもきつくって追うのはね結構大変だったんですけど、まあ、こんな感じで笹が結構揺れるぐらいに、風が吹いていて、風も強くって、どうかなっていうふうに思ったんですけど、やっぱりこうやって勢子で山の中を歩いてみると鹿の痕跡がかなりあって、今ね飛び出したばっかりだぞっていう、そういうきつい匂いとかね足跡もだいぶありました。でやっぱりねその期待通りに下の方で、タツの皆さんがねどこどこ打ってくれて、いくつかね取ることができました。でここのところではあのちょうどね下の勢子との間隔が100メーターぐらい空いてたんですけど、その間を、1頭だけメス鹿に逃げられました。右前方の方にね急にガサガサガサって音がして、うわなんだと思って見たらね、初め鳥かと思ったんですよね。でそしたら鹿でしたね。で止まらずに一気にもうね向こうまで抜けてしまいました。やはりねああいうの早いですね。はい、でこの日3ラウンド目です。2月の終わりぐらいの時にね、第2回目か3回目の駆除の時に、この竜馬で僕が、鹿をねいっぱい撃ったところですけど、今回もね、このところ来るんじゃないかっていうことで、ワクワクして待ってたんですが、僕のところは全然来ませんでした。今回はお休みでした。はい、その代わりにですね、師匠がイノシシを取ってくれました。やっぱりね、会長すごいですね。このところはね、イノシシの通り道だ、イノシシの手妻だぞっていうふうに言ってたら、ドンピシャでね、出てきました。まあ、鹿が出なかった分ね、逆にイノシシだけでも捕獲することができてよかったです。こんな感じで有害駆除ではね、捕獲した一頭ごとに、スプレーで日付を入れて、マーキングをして、あと捕獲番号とかいろんなものをね提出する紙を記入して写真を撮ります。
捕獲した個体については、これ自治体ごとにいろいろ制約あると思うんですけど、うちの町ではどのように使ってもいいということなので、大体ね、皆さんで持ち帰ってお肉にしたりします。この時は、小雨が降ってきてしまっていて、もうね、みんな早く帰りたかったと思うんですけど、頑張ってね、イノシシをみんなで解体して、みんな綺麗に持ち帰りました。もう余すことなくね、すべて持ち帰りました。僕はこの皮をいただきました。皮でね、例のレザークラフトをやってますんで、なんかね、いいものが作れたらいいなと思ってます。はい。というわけで、これで今回の動画を終わりにします。皆さんご視聴ありがとうございました。